また始まりました。もう買ってあるんですけど、人参こんな細かい。よいしょ。わかめ。こんなにたくさん入れなくていいんだよ。跳ねるんだよね。逆からいいやね。ね、こんなに熱いもんね。エプロン。
のエプロンもぼちぼち洗わないとダメだね。お湯ですよ。このぐらいかな。コーヒー入れました。このお湯は水道水、ハンバーグを温めます。白っ子ファンがすごい音なんですけど、ね、あ、白っ子ファンの音じゃないや、お湯が沸いてる音だ。カツオ風味の本だし、この上でやらなくていいんですよ。はい、どうでしょう。はい、お味噌汁ちょっと薄めかな。ちょっと待ってね。卵、いいよ。7分間だそうです。
で、7できました。あ、見えてますかね。お茶ね、お茶。お味噌汁冷めたかもしれないから少しどうしようかな。開け口あるんだ。はい、7分間温めたチーズハンバーグです。はい。はい、それでは盛りますね。どうでしょうね。レーズンブレッド、無塩バター、
ではロースハム、あと1枚ぐらい残っちゃったと思ったけどどっか開いちゃったな。あ、厚めなんだね。厚めだ。もっと薄いのかなと思ったらこんな厚い。これが最後の1枚だったのか。こんな感じ。蜂蜜本当はね、焼けてからね、つけるんですよ。それ、あ、入れようか。流れないかね。またこんなのか。見ちゃって。よいしょ。これはナチュリー。蜂蜜流れ落ちてないかね。大丈夫かね。やっぱり焼けてからつけるべきだね。まあこんなね、これ第一パンの味ですよね。まあなんていうかずっしりデニッシュが、まあちょっと第一パンのなんていうかな、真似たっていうかまあそんな感じになってますよね。はい、本当に飽食の時代だね。これは丸さんの調整豆乳。お漬物。これはいただかないから移さない方がいいか。これは撮影用アイテム。はい、写真撮影です。まずはともあれ、あ、ヨーグルトがついちゃった。お味噌汁。どうしても写真撮影とかしてるから これは美味しくできました。あ、そっか。写真撮らなきゃならないから。まあ大丈夫か。お茶です。
これはすき焼きです。もう昨日ねご飯でいただいてるんで。本当はねすき焼きうどんでも作ろうかなと思ったんだけど、あーコロトンですね。何か忘れたと思ったら、しいたけ入れるなんてね。まあ、買ってないから入れられないんですけど。これは牛ですね。これがレーズンブレッドトースト。うん、はちみつはちみつ。でもはちみつみたいな、まあ、独特の味のものってそうそうないもんね。高くても仕方ないよね。これは春キャベツ。まあ昨日出して、まあ電気ストーブのそばで温まってたやつだけど大丈夫かな。これは梅干し。これね、塩分 3% だそうです。やっぱり塩分は自然と取りすぎるから、まあ数値の小さいものでね。これはナチュレです。はい、今回も美味しくできました。ご視聴ありがとうございました。